ゆっくりしていってね。というわけで、第二次世界大戦で活躍した軍用機を紹介していくぜ。本日解説する軍用機はこちら。日本の川崎航空機が開発した、機100位式戦闘機だぜ。5式戦闘機は、3式戦闘機の液冷エンジンを星型空冷エンジンに換装した改良型である。正式名称は機100であり、広く知られている5式戦闘機は、陸軍の各種公文書上では一度も使用はされていない。今回は一般的に知られている5式戦闘機で呼称していく。川崎航空機は早くから液冷エンジンに目をつけており、日本の航空機開発会社ではいち早く液冷エンジンを開発してきた。1940年2月に開発が始まった3式戦闘機は、ライセンス生産されたダイムラーベンツ製の DB601 エンジンを搭載していた。液冷エンジンは構造が複雑ではあるものの、機体の設計に向いた形状で空気抵抗を抑えることができた。結果、3式戦闘機は1式戦闘機よりも格闘性能は落ちるものの、ほとんどのスペックで1式戦闘機を凌駕する数値を生み出した。この性能をもって大活躍が想定されていたが、搭載していたエンジン波40とそれの改良型の波140に問題があった。なんとこの2つのエンジンを安定供給することができなかった。当時の日本の工業力では液冷エンジンを扱うことは難しく、当然液冷エンジンを整備できる人間がいないため、一度壊れるとほとんど放置状態となってしまった。一方で、機体そのものは量産性に富んでいたこともあってどんどん生産が進んだ。結果、機体は完成しているのにエンジンが入っていない、首なしの状態の機体がエンジン待ちで行列を作る状態が発生してしまった。そこで日本陸軍は、液冷エンジンを生産するよりも、製造ラインの確立している空冷エンジンを搭載できるように機体を改造する方が確実で早い、という結論を出すに至った。そして1944年4月に3式戦闘機の空冷エンジン化に舵を切り、9月には波140を搭載した3式戦闘機2型の生産の打ち切りが決定した。しかし、エンジンを液冷から空冷に切り替える際に、ただ入れ替えれば良いというものではない。空冷エンジンと液冷エンジンは形状が全く異なるため、胴体にそのまま空冷エンジンを搭載することはできなかった。また、前面部分は明らかに大きくなるから、空気抵抗が増加し性能低下は免れなかった。すなわち性能低下の度合いをどれだけ軽減させるかの思想のもと、急ピッチで5式戦闘機の設計が始まった。エンジンは波122に決定した。これは時を同じく海軍でも似たような事例があり、艦上爆撃機水星のエンジンを空冷化した水星33型に搭載されてたのが金星62型であり、これの陸軍名称が波122だった。エンジンを波122に換装した際に、機首と胴体に200ミリほどの段差が生じてしまい、このまま放置すると、段差部分で空気が渦を巻いてしまい空気抵抗につながってしまう。そこで、ドイツの戦闘機 FW190 フォッケウルフを参考に、段差部分には左右6本ずつ水力式単排気管が並べられ、排気ガスにより段差に溜まった空気の塊を吹き飛ばすことにより、空気抵抗を相殺する狙いがあった。さらにラジエーターが不要になるので、重量の軽減とスマートな機体に仕上がった。そして、急ピッチで進んだ改良機5式戦闘機は、1945年2月には初飛行を行った。5式戦闘機は、最高速度は580キロと3式戦闘機に比べ低下したが、重量は確実に低下し、運動性は格段に良くなった。武装は保護20ミリ機関砲2丁と歩 132.7 ミリ機関砲2丁を搭載した。5式戦闘機に対する操縦者からの評価は総じて高く、陸軍戦闘機最優秀と評されるほどであった。5式戦闘機を装備した飛行第59戦隊は、P51 となら対等、F6F なら問題なし、F4U ならかもと評しており、第244戦隊長小林輝彦少佐は5式戦をもってすれば絶対不敗と述べていた。また、B29 撃墜のための出撃も多く、緊急で誕生した5式戦闘機はその誕生がもう少し早ければと悔やまれてならない戦闘機でもあった。その反面、当時の戦況にマッチした機体ではあるが、決して傑出した性能を持った戦闘機ではないとの意見もある。戦後に小牧基地で4機が接収されアメリカに搬送されたが、本機は特にアメリカ軍の興味を引かずまた性能テストもされず、テスト後のレポートでも、性能や構造などで特筆すべきことがないと記録されている。5式戦闘機は、3式戦闘機からの改良を含めて390機が製造されたが、空襲によって工場が爆撃されていくにつれて急激に生産力は落ちていき、岐阜工場で1945年2月に1機、3月に36機、4月に89機、5月に131機、6月に88機、7月に23機、8月20機と徐々に低下していた。それでも現場での評価は高く、間に合わせの機体にもかかわらず戦場で活躍できたのは幸運だったのではないか？といったところで、今日は終わりにするぜ。
それでは本日のご視聴ありがとうございました。ここまでのご視聴ありがとうございました。もしよろしければ、チャンネル登録・高評価ボタンよろしくお願いします。